アマジャイアン。京子、転校しちゃったな。まあさ、元気出して頑張れよ。嘘つけ。わしは何も悲しくねえって、俺はもう頑張っていこうって決めたんだよ。嘘つけ。アマジャイアン、悲しすぎてショックで意識失ってたじゃん。京子。実はさ、いや、実はさ、俺も京子が好きだったんだよ。いや、アマジャイアンがいるときはなんか申し訳なかったから隠してたけど、でもさ、もう京子いないから、俺ら二人で取り合うこともないし、二人で好きでいようぜ。いや、そういう問題じゃないって。俺まずまだどっからもそんな情報回ってきてないし。そりゃそうじゃん。だって、初めて行ったの、アマジャイアンだもん。え？ちょっと、あそこで誰か聞いて。待って、本当だ。ちょ、待って、逃げられてる。あいつ、里ジャイアンじゃん。待って、情報全部聞かれたのがやばいな。あいつ、里ジャイアンじゃねえかよ。いや、マジか。あいつ、えぐ。じゃあ、ワイジャイアン、また後で。くそ、聞かれてしまった。Y ジャイアンも、アマジャイアンも、京子のことが好きなのか？俺も好きなのに、邪魔しやがって。まさかの三つどもえ。あのクソジャイアンめ。あいつら、思い知らせてやる。俺が今、このスマホを使って、京子に、LINE で、Y ジャイアンが、京子のことを好きだって伝えてやる。そして、好きじゃないって京子に言わして、Y ジャイアンに、送りつけてやる。よし、しまくれた。やって入れたんだけど、なんて返信来るかな。楽しみだな。おお、返信が来たぞ。ふむふむ、こんなこと書いてある。でもいいや。もうこれで気持ちが楽になった。京子は、ワイジャイアンのことが好きだったんだ。僕は、ワイジャイアンも、アマジャイアンも、大好きだから。シャトジャイアン、クソ優しい。ワイジャイアンの声を応援する。僕は、みんな、大好きだから。アマジャイアン、報告なんだけど、俺、ワイジャイアンが京子付き合うとと付きは。合うことになったんだ。京子、ワイジャイアンのものになったのは少し悲しいけど、大親友のワイジャイアンに彼女ができてよかったな。おめでとうって伝えてあげよう。ワイジャイアン、おめでとう。でも、これからもずっと仲良しでいようね。京子のことももちろん好きだけど、やっぱ一番はアマジャイアンでしょ。これからもよろしく。大好き、ワイジャイアン、ワイジャイアン。ワイジャイアン、ワイジャイアン。好きな人できたんだよ、好きな人が。ワイジャイアンに1割報告するって言うから教えちゃうね。好きな人は。もう、決まった。今日、家帰ったら電話で言うね。嘘だろ、嘘だろ。電話の電波が途切れて全然聞こえない。今いいとこだったんだけど、聞こえた？アマジャイアン。